あとはですね、タンパク質というか皆さんプロテインですよね。皆さん大好きだと思います。ウェブリさん、プロテインってどんなものを飲めばいいんですかとか、どういうタイミングで飲むんですかっていうお話よく聞きます。プロテインはですね、よく覚えておいてほしいのは、一番いいのはですね、いろいろあるんですけども、ホエイプロテインっていうプロテイン選んでください。大豆プロテイン、ホエイプロテイン、あと何ですかね、ミルクプロテインとか卵プロテインもありますね。いっぱいあるんですけども、一番単純にいいのはホエイプロテインですね。これ皆さんイメージしてほしいのはですね、こうヨーグルトありますよね。でヨーグルトあった時に固形物の部分、ここカゼインって言います。で液体の部分をホエイって言うんですよね。乳製ってやつですよね。なぜいいかっていうと、液体ですから消化されやすい、消化させやすいプロテインなんだっていうイメージ、ここで持っておいてください。なのでトレーニングの前と後でどうしてもタンパク質補強したいので、一番消化の早いホエイを選ぶのが一番いいということですね。でホエイの特権はですね、今度はサプリメントのところでお話しますけども、 BCA とグルタミンっていう物質を、アミノ酸をいっぱい含んでます。これはですね、筋肉トレーニングをするときにとっても大事なサプリメントになってくるので、ホエイと一緒に取っちゃうのが一番いいですから、これ一番いいですよね。であとはどうやって取っていくかなんですけども、これさっきお話ししましたけども、タンパク質はですね、体重の約 2.2g 倍から 2.5g 倍ぐらい取ってほしいですね。だから僕だったら体重 80kg なんで、約 80×2.0 にしたら約 160g ぐらい、これぐらいはタンパク質から取ってほしいって感じですね。で大体ですね、食事から取るのは 80g ぐらいが精一杯です。まあ、もっと取るとか取れますけどね。で残りの半分ぐらいはだいたいプロテインで補強するっていうイメージで僕いいのかなって思ってます。でどのタイミングで取るかって言ったら、トレーニングのなるべく前、トレーニングの後、あとは寝る前ですね。でここはですね、細かい選手になってくるとですね、寝る前はですね、大豆プロテインを飲むっていう人も増えてますね。大豆プロテインは消化がゆっくりです。さっきもお話しした通り、浸透性が起きたりしますから、ゆっくりしたものの方を寝る前に取った方が有利です。まあでもそこまで僕細かくやる必要はないんじゃないのかなって思ってますけども、そういう飲み方もあるっていうことだけ覚えておいてください。お願いします。